竹内多分。先生、ここどこなんですか？なんかもうめちゃくちゃですよ。わけわかんなすぎ。車にいろと言ったはずだ。そんなことより何が起きてんですか？何なんですかこれ。だからついてくるなと言ったんだ。せ先ん生、のとにかく村の人探しましょうぜよ。きっとり大騒ぎですよ。少し黙っていてくれ。やだ。何これ。